じ、こんな前座に手間取ってる場合じゃねえんだよ。ああ、くぞ。やらせねえ。デュージ。はい、皆さんこんにちは。マルキからのあの選択をどうしようかギリギリまで迷っている達也です。僕がどういう選択を選ぶのか、ぜひ皆さん一緒に見ていただけたらなと思います。じゃあ今日はね、ユウスケと、あとモルガナに会いに行きましょう。妹が PC 直せってさ、昔から人使い荒いんだわ。留学？そんな話ないよ。ここで楽しくやれりゃ十分。メール喫茶で働いてんの？そんなキャラだっけ？え、そうだよ。まさに転職って感じ。楽しそうだな。いや、いいね。楽しみながら仕事できるのが一番だからな。あそこの店員、あんな愛想良かったか？大好きな母親と宗次郎とで日常を楽しむ。双葉はとても楽しそうに見えた。幸せそうに見えた。これが前回の動画ですね。だが、これで本当にいいのだろうか。明日、他の仲間の様子も見に行こう。4月8日と。まだ会っていない仲間がいるはずだ。会いに行ってみようか。ユウスケはどこにいるんだっけ。ちょっとユウスケの場所教えて。なあ、ちょっといいか。ユウスケ、上野の美術館に展示を見に行くってさ。やっと評価されたって感極まってたぜ。お前も行って見てやったらどうだ。呼び止めちまって悪い。気にしないでくれ。じゃあ、ユウスケか。遠目にユウスケがいる。絵画をじっと見ているようだ。どうしようか。声をかける。ああ、奇遇だな。さゆり。レン、来てくれたのか。こちらから連絡しようと思っていたんだ。見てくれ。母さんの絵が。ようやく評価された。今週いっぱいまでの展示だからな。お前と一緒に見たかったんだ。俺は幸福な人間だ。この作品に焦がれ魅了されて、いつか日の目を見ることを願ってやまなかった。体温ある死の尽力のおかげでそれも叶い、同じ死に支えられて俺も絵を学んでいけるんだ。これ以上の幸福がこの世に存在するものか。噛み締めてるな、ユウスケ。誰の尽力？決まっているだろう。斑目先生だよ。先生は母の死後も諦めず、この絵の素晴らしさを説いてくれた。いや、だからここがね、もうユウスケが、やっぱりお母さんの記憶がないからね、生まれて間もなくだったから、だからここは、お母さんは生き返るとかはないんだよね。けど、まあやっぱり父として尊敬してたんだろうね、ユウスケってね。良き師であり父親のようにまだらめのことを思ってたから、本当はそのままの関係がね、ずっと続くこと、より良くなるものを願っていたからこうなってるんだろうね。それどころか身寄りのない俺を引き取り、面倒まで見てくれて本当に感謝の念に耐えないよ。ユウスケは幸せそうに笑っている。この現実はユウスケが望んだ現実のようだ。そうだ、レン、今度一緒に食事でもしないか。金あるのか。おごらないぞ。先生もお前に会いたがってるんだ。大丈夫だ、食事でも出してくれるぞ。金ない設定はそのままなんだな。でもこれもいいよね。結局ユウスケお金とかが欲しいわけじゃないってことだもんね。まだらめはいい先生？あ、その通りだが、どうした？さゆりは素晴らしい。さゆり？あの絵はそんな名前ではないが、あ、そうだっけ？いや、待て。違う。何かおかしい。待ってるよ。俺は。なぜだ？俺は過去と同じ過ちを犯そうとしているのか。
マダラメの歪んだ欲望の正体がこの絵だったなんてな。これを描いた母さんか知る由もないのがせめてもの救いだ。俺はすまん。一人にしてくれ。今は待つしかなさそうだ。帰ろう。これであとはモルガナだけか。なんか僕だ。腰痛めそうだな。大丈夫かな。この1週間調べてみて分かったことがある。ん？それを君にも共有しておこうかと思ってね。うん、助かる。まずはマルキ自身のこと。大学時代から認知科学の研究を進めていて、うん、研究内容は認知の変化による人身治療術。大体知ってるだろう。そうだね。まあ本人から聞いたよね。マルキの研究には出資者もつき、新建設される大型の研究施設にも招致される予定だった。それがあのパレスなんだよね。けどご存知の通り、招致は実現せず、研究もある時期を境に打ち切られている。研究が不完全だったかもね。けどもしかしたらそれだけじゃないかもしれないけど、認知科学の研究を取り上げられた理由、他にもありそうな気がしない？だからまあ、あなたのお父上だよね。誰かの都合で邪魔されたとかさ。まあ、マルキの経歴で調べられたのはこのぐらいだよ。はっきりしたのは、マルキ本人が言ってた主張。認知科学で人を救うってのが本気だってこと。そうなんだよね。なんか自分の研究成果を世に認めさせたいとかいうさ、そんな思いじゃないんだよね。本当に人を救いたいと思ってるんだよ。現実を歪ませてまで夢を叶えたんだ。彼、相当ご満悦だろうね。もう明智のこの嫌味なこと言ってやったぜって顔。ああ、そうだ。これも共有しておくよ。ん？その、マルキが歪ませた現実についてだけど、死んだはずの若葉や奥村、彼女らは本当に生きていることになってる。死んでない。単純な幻や認知存在じゃなく、本当に生きてそこにいるってこと。いや、とんでもない力だよな。死んだって事実がなかったことになってるとも言えるかもしれない。つまり明智が殺したという事実もなくなってるってことか。あ、そういえば指導って今どこで何やってんだろう。転覆を企てた罪で一人捕まってる。普通に死刑っぽいよね。国家転覆を企てたとか。街頭団は世間を騒がせてたみたいだけど、君が捕まった記録はないみたいだね。なるほどね。つまりこの現実じゃ、僕や君は大した罪は犯してないってことだよ。確かに二人にとっても、まあ、都合がいい世界ではあるんだね。マルキがどうやってここまで現実を歪めたかはわからないけど、少なくともここはマルキが言うように僕らにとっても都合のいい世界みたいだね。どう思う明智は。マルキの言う現実は一生奴の手のひらで生かされ続けるってことだ。まあヘドが出るって言ってたもんな。そんな生き方はごめんだよ。自分の道は自分で決める。今までもこれからも。いやー、ちょっとこの後の展開があるからな。君はどうなんだ。見てきたんだろ、マルキの現実で過ごす仲間を。それを見て気が変わったなんて言わないよね。ちょっとあえて無視してみよう。沈黙ね。逃げ出すなら早めに言ってくれ。土壇場で計算外のことをされても困る。情報共有は以上だ。はい、ありがとう。じゃあね。じゃあまた明日。軽い感じで言うな。明日どこか行くのか。そう、明智とちょっとお台場に、ちょっとデートしてくる。明智と？お前ら最近本当仲いいな。
もちろん悪いことじゃねえけどよ。あれ、明智のことそんな好きじゃないのかな。なあ、お前が前に言ってたこと、うん、我が輩の幸せがどうこうってやつ。悪い、なんでもない。おやすみ。明日はマルキと会う日だ。今日は早めに寝ておこう。あっという間に1週間過ぎてしまった。セーブさせていただきます。1月9日。来たね。その様子だと君のお仲間は使い物にならなかったみたいだね。言い方よ。うん、きっと問題ある。ちょっと切れてんじゃん。なんだよ、なんで問題ある。今は少しでも戦力が欲しい。うん、何人かは役に立てばって思ったけど難しそうだね。まあ2人で十分よ。まあここでうだうだ言ってても仕方ないか。準備はできてる？うん、昨日も言ったように行けばマルキと戦闘になる可能性が高い。そうだね。まだのようなら手早く済ませてきてくれ。まあ、まだって言っても今ベルベットルームもないでしょ。準備しようがないのでは。え、この辺なんかイゴールさんいる？いないよね。じゃあ行くか。どうかな。うん、大丈夫だ。行こう。行こうか。あ、みんな。どうも。なんかよそよそしいな。って、お前ら。結局全員揃っちゃったね。うん。お前もあいつに話があるのか。話っつうか、まあそうだな。で、あいつはいねえの？昼頃明智に会うとか言って出かけた。うん、お台場ね。宗次郎が話があるならしばらくここ使っていいって。そうか。私さ、うん、この前あいつに言われたんだ。本当にこれでいいのかみたいなこと。うん、初めは何言ってんのかわからなかったけど、だんだん苦しくなってきて。私も一緒。それからずっと心に何か引っかかってるっていうか。うん、今の状況に不平や不満はない。むしろ幸福そのものだ。だが心の奥底にあるこの感情は。なあ、くそ、やっぱあれこれ考えの苦手だわ。あのさ、俺らみんななんか大切なことから逃げちまってんじゃねえの？龍二、ずっと考えてたんだ。うん、あいつに言われて苦しかったのって、あいつの言葉が正しいと思ったからなのかもって。でもなんかそれ認めんのが怖くてよ。うん、ずっと分かんねえふりして。私ね、彼と話してる時に不思議な光景が見えた気がするの。そんなことあったはずないのに、なんでか目を背けちゃいけない気がして。うん、私も同じだ。俺もだ。やはり俺たちは大切な何かを見失ってしまっているのかもしれない。そうだね。そうなのかもしれない。でも思い出すのが怖いんだ。いや、怖すぎるよ。しかも一度さ、このね、若葉にもう一度会えた記憶を引き継いだままでしょ？余計辛いよね。その何かに気づいたら今が壊れちゃいそうで。うーん、双葉けど、このままでいるのも嫌だ。いやー、すげえなみんな。私もだよな。あいつは俺らに何か伝えようとしてた。うん、多分
今もどっかで頑張ってる。それ見捨てて自分だけ逃げる真似はしたくねえ。リュウジ、俺が一瞬だけ見た光景の中にはあいつが、みんながいた。うん、今あるこのつながりは確かなものだと信じたい。うん、ここで何もしなかったらあいつとのつながりがなくなっちゃう。これも確かなことな気がする。我が輩は今幸せだけど、やっぱりこの状況を認められねえ。うん、逃げんのはもう終わりだ。壊れた。あー、いい演出だ。さあ、こっちはこっちで行くか。そうだな、まずはマルキの居場所を探ろう。だけどあまり無駄足を踏むのはごめんだね。確かエレベーターを登った先、開けた場所で音声案内があっただろ。僕たちを迎え入れるつもりならまた案内でもあるんじゃないか。そうだ、こっから先は戦力が少ないこともあって戦いも厳しくなると思う。やむを得ないね。ここで戦うのもいいけど、状況によってはこの前みたいに連携した方が効率的だ。前の戦いでやったあの連携、案外悪くなかったからね。よし。うわー、すげー、レンと明智のショータイムが発動するようになりました。もちろん君がついてこれるならだけどね。よーし、じゃあ行きますか。確かこの辺りだったな。特別指定ペイシェントを発見しました。ご案内を開始します。現在行動を開場しております。主はそこでお待ちしております。またお探しの女性も一緒です。大変お手数ですが、左手の扉から行動へお越しください。やっぱりご丁寧に向こうから居場所を伝えてきたか。あの扉だな、行こうか。くそ、仮面の貴様、敵か。仮面の貴様敵かって言われてる。洗脳状態の明智のセリフちょっと面白そうだから泳がせてみよう。ガード、あ、死んでもらおうって言ってるやん。わら、笑われてるぞ。ちょ、もう一回、もう一回なんか開けちゃって。ああ、回復しちゃった。もうちょっと面白いセリフ聞きたかったのにな。気持ちいいぜ。猟奇的。さて、先を急ごうか。ほんと三角形の開けち面白いよな。よし、この先にマルキがいるはずだ。準備を怠るなよ。よーし、スミレちゃんを救いに行こう。あー、いた。よく来てくれたね。スミレは眠っているだけだよ。最初から危害を加えるつもりはないんだ。なんか後ろの横断幕と全員笑ってる人たち、めちゃくちゃ不気味で怖いんだけど。彼女の心が落ち着き次第思い出してもらうよ、自分が現実で望んでいた姿を。望んでた姿ね。つまるとこ自己満足のために他人を洗脳してるだけでしょう。そう思われるのは覚悟の上だよ。けどその自己満足でたくさんの人が幸せになるなら素晴らしいことだとは思わないか。まあ、それが現実世界で起きるんだったらそれは素晴らしいことだと思うんだけどな。君はこの1週間で仲間たちに会ったはずだよ。僕の作る現実は彼らの望んだ現実。そこでの仲間たちは苦しんだり辛そうにしていたかい。だから気が早えっての。まあ俺もお前らに笑われねえよう全力で走るわ。この現実こそが正しい現実、そう認知してくれるだけでいいんだ。それだけで君も同じように幸せになれる。君も見ただろう、仲間たちもこの現実を望んでる。
君がこの現実を選ぶことを願ってる。この現実を。親の都合で転校したのは超悲しかったけど、これで全部元通りだよね。体温がある死の尽力のおかげでそれも叶い、同じ死に支えられて俺も絵を学んでいけるんだ。彼らのためにもどうか分かってほしい。でもお父さんの頑張りが認められたみたいで嬉しくって。本当か？なら私、宗次郎のカレーがいい。お父様ったら、もしかして焼きもち？仲間もこの現実を望んでいる。なんか変じゃねえか？我が輩は鴨志田のパレスで捕まってて、お前らに会ってさ、メメントスじゃ変身して。本当にそうだろうか？そろそろいいかな。マルキの提案を受け入れれば、仲間たちや自分はこの作られた現実で幸せに生きられるという。確かにここでならば苦痛や辛さを感じずに幸福に浸っていられるのも事実かもしれない。だがこれまでにあった出来事が全てねじ曲げられてしまうのも避けられないだろう。仲間や吉沢さんのためにも聞かせてくれ、君が出した答えを。僕が出す答えは、この現実は認めない。交渉決裂ですね。明智の声が嬉しそう。信じてたよジョーカーって感じ。そうか。受け入れる方はね、ちょっとまた別の動画で、したい、動画化したいなと思います。君たちとはまだ分かり合えないんだね。うっそ。ああ、スミレちゃんの顔が辛そう。嘘ですよね。お願い先輩、私を霞でいさせてください。あ、ちょっと押したこと後悔してきた。最愛の彼女かっこ予定でそんなこと言われたら後悔してくるんだけど。目を背けるな。どうしてですか？こんなに辛いのにそれでも逃げちゃいけないんですか？霞はもういないんです。私のせいで、スミレのせいで、そんな現実には戻れない。ああ。お願い、邪魔をしないで。出ないと私は戦えないよ。やめとけ。強情だな。多分明智は容赦しないぞ。ボッコボコにしてくるぞ。これ以上口で言ったってわからないだろうし、やるしかないんじゃない？いや、ここの戦いつらいな。僕がやってもいいけど、無傷の方がいいんだろう。あなたがやると血だらけになりそう。さっさと済ませてよ。あれ、怠慢だっけこれ。引いてくれないなら。戦いたくない。私は戻れない。霞を殺したスミレには。なんて辛い戦い。あ、なに、目くらまし。あぶねえ。ちょっともう、どうしよっかな。いや、倒さないといけないんだけど。ちょっと押したくないけど、ごめんね。霞ちゃんじゃない、スミレちゃん。スミレちゃんが溶けていく。なんで向かってくるんですか？そうだよね。発想飛びなんて食らったらそうなるよね。もう放っておいて。だいたい人に向ける技じゃないんよこれ。強すぎるよ。あ、チャージしてる。でもなんかさ、俺これ初見のバトルの時さ、なんかめちゃくちゃなんか俺やられた気がする。
なんかさ、あのクリティカル出す技でめちゃくちゃクリティカル取られて、なんか負けた気がするからちょっとこれは全力でいかないとな。ごめんね、ごめんね、すみれちゃん痛いよね、ごめんね。俺のでも俺も痛いよ、俺も胸が痛い本当に。倒してしまった、ごめん。勝負ありだね。明智は何もしてないけど。どうして、戦いは終わりだ。先輩、ダメなんです。私はスミレには戻れない。先輩も見たでしょ、お姉ちゃんは私のせいで。どうして分かってくれないんですか、お願いだから。吉沢さん、マルキも気持ちが分かるんだよね。マルキもあれだったからな。君が望むなら僕も力を貸そう。先生、君が霞でいられるように。スミレちゃんこっちおいで。もう君が苦しまないようにこの力で。触手好きだな。なんだ。彼女はあるべき自分を見失って苦しんでる。さあ示すんだ、もう二度と悪い夢を見ないように。すげえ力だ。サンドリオンが、もう嫌なの。灰にまみれた居場所なんて嫌だ。まったく、優しさもここまで行くと狂ってるな。確かに。ちょっとと済ますぞ。おう。あの場所にはもう戻らない。ここが私の居場所だぞ。いやー。僕のできる形で君を救おう。おうおう。ち、完全に暴走してるな。初めてじゃない。数で負けてるの。いつもこっち4人いたからさ。3対2か。まずは彼女のペルソナを止めるぞ。おう。いただく。あ、吸収。なるほど。ちょっとマジで。雑魚を食ったのか。この辺全然覚えてないな。面倒だな。回復する前に倒すか。ペルソナ。まあ発想飛びやればいいんじゃないかな。ここが。いけ、あ、いいぞいいぞ。オーケー。いいぞ。空間殺法とかやってくるんだ。あ、やば。え、強くない？え、どうしよう。明智を助けないと。明智を助けないといけないけど、そんなことしてる場合もないんじゃないかっていう気もしてる。あれ、俺 HP 全回復アイテムなかったっけ。自分の身は自分で守ってもらおう。明智にはごめん。よし、いや勝てえな。うわ、回復アイテムがなさすぎるな。ごめんね、100回復とかでいい。全然ダメだわ。召喚、あー、また回復する。雑魚を食べる気だな。あ、ほら、あー、吸収してる。あー、せっかくダメージ与えたのに。だからね、回復してる暇がないんよね。ダメージを与え続けないと。俺の恐ろしさを味わえ。お前101しか HP ないんだから。なんとかしよう。え、どうしよう、なんかなかったっけ。ごめんね、ちょっと探していい。HP50。
何を悩んでるんだ。うん、回復アイテムだよ。君の HP がないから悩んでるんだよ。え、走馬使う？もったいないけど。使いな。よし、行こう。オッケー。また召喚。くそ、キリがない。うん。なんだこいつは。本当にキリがない。わかるだろう。彼女にとってはそこまで受け入れがたいんだよ。お、あ、これあれだ。ち、こんな前座に手間取ってる場合じゃねえんだよ。ああ、ああ。くぞ。やらせねえ。デュージかっこよ。最高かよ。スカルのやつ勝手に飛び出していきやがって。めちゃくちゃかっこいい。しかもこのなんか少年のような声とかっていう書き方がさ、一番最初のみんながまだシルエットだった時と同じでいいよね、演出が。でも今回はそれが幸いしたみたいね。みんな信じてたよ。だいぶ待たせてしまったかな。あれって、わ、BGM。 明智くんに丸木先生。あ、そうだよね。吉沢が吊るされてペルソナが暴走してる。どういう状況だ。そうだよ、ちょっと説明するのが大変だわ。ここわかんねえことだらけだけど、うん、話は後だ。ジョーカー、今はあいつを止めりゃいいんだな。そうだ。よし、みんな行くぞ。おう、よっしゃ、こっからが本番だぜ。よし、ここからのナビは私に任せろ。うん、押し返すぞ。信じられない、どうしてここに。みんな自分の現実と向き合ったんだよ。強えなそれ。ということで、じゃあ今日はちょっとここまでにしとこっから。次回、最愛の彼女かっこよってスミレちゃんを救いたいと思います。本日もご視聴いただきましてありがとうございました。チャンネル登録と高評価とコメントの方よろしくお願いいたします。それではバイバーイ。